ライジンランドマーク級イン神戸23日神戸ワールド記念ホール第3試合でブアカーオバンチャメイクとキックルールで対戦し、2ラウンドで小負けした木村フィリップミノルが試合後インタビューで、やり返したいと思っていますと無念の思いを語った。